どうもこんにちは、中野篤です。それでは動画を撮りたいと思います。昨日のロトセブンもなんとか当選できました。5等やけど、よかった。ロト6に続いてロトセブンもなんとか当選できました。今日は一旦休んで、明日からまた、ロト6か。明日はロト6の予想をして、ロトセブンは水曜日に予想したいと思います。2回連続当選できるように頑張って予想したいと思います。まあ、なかなか2回連続当選するっていうのは難しいけど、でも今ちょっと流れがどっちも来てるような感じがする。ロト6もロト7もなんかちょっと流れが来始めたかなって、一時期に比べたら。一時期は、全然、数字が離れてたんやけど、今かなりどっちもいい感じで来てると思うから、だからまあ2回連続当選できるように、明日、まあとりあえず明日はロト6か、予想頑張りたいと思います。それではまた後で動画を撮りたいと思います。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。